こんにちは、ももかです。今日はですね、私が1年間韓国の方に留学に行ってたんですけど、どのくらいお金がかかったかっていうのをお話ししたいなと思います。本当はね、もうちょっと早く出す予定だったんですけど、家計簿的なのを毎日つけてたんですけど、ちょっと後半戦サボってしまって、それをやっとネットで履歴を見ながら計算をしたので、1年間韓国留学の方に行ってきてどのくらいかかったかっていうのをお話ししたいなと思います。大変お待たせしました。まず私は、韓国のソウルにあるハニャン大学っていうところで1年間留学をしてました。期間は2021年の6月から夏学期から2022年の春学期まで通ってました。でまず学費についてなんですけど、学校によって学費が違うので、自分が行きたい学校の学費を見て予算を立てるのがいいと思うんですけど、私の場合だとハニャンが1学期16万5400円、ちょっとこれは分かりやすく円に直して言おうと思います。で2022年から学費がちょっと上がって17万3400円になりました。でそれに入学金、登録費っていうのかな、入学金が当時が8000円と、あと6ヶ月学校の保険に入ってたので、それが8000円かかりました。でその入学金に関しては今日ね、ホームページ見たらちょっとやっぱ高くなってたので、多分2022年から値上がりしたっぽくて1万円になってました。トータルでかかった学費っていうのが68万4000円です。でその他にビザですね、ビザのお金がかかってて、外国人登録書作る時に私は学校で団体で申請してくれるものを利用したんですけど、それが最初は6ヶ月分のビザが4万4000円かかってて、それで3ヶ月ごとに更新になるんですけど、1回目の延長する時の料金が7000円で、2回目がちょっとここなんで値段が違うのかちょっと謎なんですけど、私ちょっと間違えてたら申し訳ないんですけど、2回目の延長代が6000円でした。でそのビザにかかったお金っていうのが全部で1万7000円ですね。あとは、学校にかかるお金としては教材費、教科書が1学期間5000円ぐらいかな、約かかってて、で私の場合はその4学期間で1万7600円かかってました。本当学費に関しては自分が行きたい語学堂によって違うので参考になるかちょっとわからないんですけど、でも大体みんなこのぐらいの値段じゃないかなと。ソウルの語学堂は一番安くて多分ソウル市立大学が一番安いので、学費が安いところに通ったらもうちょっと学費は抑えられるんじゃないかなと思います。次、家賃なんですけど、この間私動画で自分が住んでたお家についてお話ししているので、もし詳しく知りたい方はそちらを見ていただければなと思うんですけど、私はワンルームに住んでました。家賃が管理費込みで1ヶ月5万円です。でそれが12ヶ月間なので1年間で60万円かかりました。でビザが切れるのが、その学校が終わってビザが切れるまで1週間ぐらい期間があったので、1ヶ月ぐらい延長もできたんですけど、多分、その時コロナでできるかできないかちょっとよく分かんなかったので、私はもういいやと思ってビザ満了日ギリギリまで韓国の方にいたんですけど、その間お家の方は契約が終わったのでゲストハウスで過ごしてました。個室になるんですけど、それが1週間ぐらいで3万円なので、全部でお家にかかった費用っていうのが63万円でした。次が生活費になるんですけど、生活費に関してはこれは本当に人によって違うので、本当一つの参考例として見ていただければいいかなと思うんですけど、私はねほとんど節約はしてなかったです。でも日本にいた時よりかはやっぱ洋服だったりとかコスメだとかそういうのはあんま買わなかったんですけど、1年間で家賃を抜いた生活費っていうのが121万4880円でした。でね、何に使ったかってね、ざっくり私はね1万は食費が大きかっ
大きかったんですけど、そうだね、だいたい1ヶ月3万、平均3万ぐらいかな、食費に関しては。あと私が使ったので言うと、カフェはめっちゃ行ってて、食費とかとは別にカフェ代は別で計算してたんですけど、1ヶ月1万ちょっとぐらいは毎月行ってたかな。あとはやっぱね、韓国住むと誘惑がどうしても多いから、洋服だったりコスメだったり、あと美容皮膚科とかね、美容代とかも多分めっちゃかかると思うので、ある程度楽しみたい人は結構なお金を用意した方がいいんじゃないかなと思います。はい、こんな感じかな、生活費に関しては。で、あと旅行費、旅費っていうのを別で出してて、1年の間で私は3回旅行に行ってるんですけど、どれもね約3万円ぐらいかな、1回の。3万円もかかってないか、2万5千円ぐらい。その旅行費の中に飛行機とか KATX 代とかホテル代とか、その旅行に使った食費とかもこっちに入れたんですけど、全部トータルで7万26円でした。それとこれは最後に帰ってきたお金になるんですけど、お家を借りる時に私はワンルームで保証金が必要だったので、それが約50万円も事前に用意してました。で、あとめちゃめちゃ細々としたのは計算してないんですけど、あとは行きと帰りの飛行機代っていうのが3万5千円ぐらいかかってて、私はどっちともジップエアを使用しました。あとお家を借りる時のエージェント代っていうのが、私の場合は家賃の 90% とかだったので4万4576円かかってって感じかな。あとはね、なんか書類準備したりだとか、準備金っていうのがそれこそ日本から韓国へ荷物を送ったりだとか、そういうお金もかかってくるんですけど、準備費もちょいちょいかかってたかなっていう感じですね。で、今出した学費と、学校に関わったお金と、あとは家賃、あと生活費と、あと飛行機とかそういう準備金とかを、そういうのをトータルして1年間でかかったお金が271万3082円でした。プラス保証金が50万円、これは最後に返ってきたお金になるんですけど、50万円を用意しました。めっちゃかかってるよねちょっとびっくりした。でもね、生活しながらだいぶお金使ったよなってめっちゃ思ったんですけど、置いといて、でそれプラス今はね必要ないので、これはちょっと参考にならないかなと思うんですけど、私の時って隔離があったんですよ。2週間、入国してから2週間隔離しなくちゃいけなかったりだとか、 PCR もね、行く時に PCR 受けて、帰りも日本に帰る時も PCR 受けたりとか、そういうのとかあったりだとか、あと隔離部屋を私は別に用意したりだとか、あと空港から隔離部屋まで行く交通手段もタクシーを利用したりだとか、バスもあったんですけど、そういうコロナでだいぶ多分普段の留学費用とは多分15万ぐらいプラスでかかったんじゃないかなと思います。今回私が出したお金っていうのは本当に節約をしなかったお金になるので、食費とかに関してはね、ほとんど外食とかしてたし、カフェもめっちゃ行ってたし、なんか友達と出かける時のお金は全く気にせず使ってたので、ちょっとやっぱ自分にかかるお金っていうか、そういう洋服代とかそういうのはあんまりなかったんですけど、参考にしていただけたらいいかなと思います。で、こうやって出してみて1年間結構かかってるじゃないですかなんか大体やっぱ行く前いろいろお金のことめっちゃ調べてたんですけど、大体200万あれば生活はできるのかなっていう感じだったんですけど、思ったより全然お金使ってましたね。もうちょっと節約はできたと思うけど、でもなんかあんまり楽しもうとしてたので、意外とやっぱかかったんだなって今回分かったんですけど、でもなんかこの間高校時代の友達と話してて、でその子も留学とかワーキングホリデーとかね、韓国じゃないんですけど行ったりしてる子で、今こうやって東京で一人暮らしをしてるんですけど、私もその子も結構やっぱ貯金をしたお金をね、こうやってバッて使って、だから今またね一からっていうか
また貯金頑張んなくちゃいけないなって思ってるんですけど、でも本当になんだろうな、お金はかかったけど後悔はないというか、なんて言ったらいいのかな、貯金とかもほぼなくなったけど、それでも本当に行ってよかったなって心の底から思ってるし、すごい本当にいい経験になったので全然悔いはないんですけど、本当に頑張って働かなくちゃいけないなっていう感じです今。参考になったかわからないんですけど、だいたい目安としてこんな感じだよっていうのを分かっていただければいいかなと思います。はい、ってことで今日はこの辺で終わろうと思います。最後まで見てくださってありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。